はい。4、3、2。This is an interview with Mr. Sakai. Question number one. 西遊記に出演されるようになったいきさつを話していただけますか。西遊記にね出るようになった最初は、テレビ局から孫悟空をやってみないかという依頼があったのが最初だったんですけども、その前に私が舞台で、孫悟空っていう舞台を半年ぐらいやったことがありまして、それを見た方が多分このテレビ局関係の方がいらしてテレビでシリーズとしてやってみないかというのを依頼を受けたので、傍日とか多少のことはできたもんですから、それじゃあそれをテレビで孫悟空と「西遊記」というタイトルで、やりましょうというのが最初のテレビでやるきっかけだったですね。Originally, I was suggested by TV person who could have seen my stage, which was also the same theme, and therefore I knew how to handle sticks, and that was the reason I thought it might be not bad idea to attend that. Okay, question number two. 当時最初のその西遊記の反響っていうのはどうだったんでしょうか。日本ではですね、日曜日の8時から9時っていう1時間を放送の枠に使っていたんですけれども、当初始まった時は他のテレビ局 NHK という日本では国営放送ですけども、 NHK が大河ドラマっていう大きなドラマを毎週日曜日にその時間にやってました。で我々の西遊記が始まりまして、内容的にも非常に、柔らかいものだったので、ドラマのお客様が少し我々の西遊記の方に移ってきて、何本かやってるうちにその NHK の大河ドラマを抜いたっていうところまで行った記憶がありますから、最初から反応は非常に良かった。ただその頃は CG もないですから、その特殊撮影みたいなものは非常になんていうんですかねあんまり優れたものではなかったですけども、それはそれなりに皆さんが理解してくださって非常に反響は大きかったと思います。Well, I remember that the reception was rather good because it was broadcasted Sunday night 8 to 9. That was the same time as NHK, Japanese equivalent of BBC, was showing big drama time. But after several times of the performance was shown, that almost, took it over the viewing ratio. Our program got is better than NHK. So that was... I remember that was received very well, and although that is at that time we didn't have CG, computer graphic, yes. So special effect wasn't excellent, but yet it was very well received. Okay, now question number three. 西遊記の中で孫悟空が着ていたコスチュームを、それから見かけですね、コスチューム以外の説明をして、どんなものを着てどんな形をしたのが孫悟空だったのか説明していただきます。コスチュームというのは別にシーズンもなくずっと革の上着に大きなベルト、チャンピオンベルトみたいなもんですねをして、下は普通のパンツを履きながらブーツでいるという非常にオリジナルの西遊記も孫悟空に近い格好でいましたし、メイクアップも、サイドバンをあれはよく本物だかって聞かれたことがあったんですが、あれは全く偽物でその撮影の時につけてたもんですし、
頭の毛はもう毎日撮影がありましたから、あれをかぶるのもかつらをかぶるのも面倒くさかったので、あの当時ああいう頭にもうずっとしてました。それで髪の毛だけは自分の毛を使いまして、でここにこの輪っかをですね、巻いて、輪っかの名前を僕は忘れちゃった。雲は金トーンなんですがね、輪っかをはめて、暴れん坊のその孫悟空が悪いことをすると三蔵法師にこう呪文をかけられて、その輪っかがこう締まっていくという、非常にそういうなんていうんですかね、三蔵法師に、しつけを受けるといいますかね、そんなコスチュームとあれでした。それと顔も相当黒く塗ってましたもんでね、よくセットならばいいんですけど、ロケーションに行きますとその格好また取ってお昼ご飯に行くのも面倒くさいんで、そのまんまの格好でよくランチを食べに行ってるとみんなが道を歩いてる我々を見て相当驚きましたですね。でも非常にみんなそれぞれ個性的な格好はしていたような記憶ありますね。はい。Question number 4. これはもう今もし付け加えることがあったら教えてください。今のお話の中で出てきて重複になってしまいますが、頭につけていた、金の輪っかについて話していただけますか。その頭につけてたこの輪っかは、あれは単なるファッションではなくてですね、三蔵法師というお坊さんが、一緒に旅をしている一番リーダー的な方ですけど、その方が孫悟空が悪いことをする、ちょっと道を外れる、道を外れるってことはいけないことをしてしまう、そういう時に力では孫悟空の方が強いですから、そのお坊さんがお経を唱えるとその輪っかが締まっていくと、かなりの片頭痛が起こるという非常に奇妙な輪っかでしたね。でその輪っかがいつも僕の中で、悪いことしちゃいけないっていう気持ちにさせてくれる、道をまっすぐ歩くような気持ちにさせてくれる輪っかでしたですね。はい。Question number 5. 他のもう3人のメインキャラクター、女八海、沙悟浄、それから三蔵師についてお話ししていただけますか。僕は孫悟空でしたけど、あと猪八戒っていう豚、これは女性好きの、人間によくあるなんていうんですかね、非常に女性には弱いタイプの豚なんですがこれはちょっと人間になぞってると言いますかね。でカッパはそうですね、どっちかというと知的な、非常にインテリジェンスのある生き物で、カッパというのは現存しない生き物ですけれども、中国とか日本では非常に恐ろしい一つの象徴的な偶像なんですが、そのカッパも旅の中では、お経を取りに行く旅の中では非常に知的な部分を持ってる。で三蔵法師は、お坊さん、これは全く三蔵玄奘っていう本当にいたお坊様ですから、中国でこれがインドまでそのお経を取りに行くための旅ということですから、非常に知的な若いけれども意志の強いお坊さんで、それでもやっぱりそのお坊さんがドラマの中ではちょっと誘惑に負けたり、いろいろとそのドラマの中ではそういう芝居をしていかなきゃいけないところがあったので、非常にそれぞれが特徴あるキャラクターで出てたと思いますね。はい。The rest of the three, the Piggy was almost like a human-like, that man who is really, who likes women very much type of character, and Water Goblin, that is Sandy. Sandy was a rather intelligence, represents intelligence side of the character, and
the priest was a very strong-willed person in that character, and so all of us had a different character in that story. Question number 6. なぜあの三蔵法師役は女性だったんでしょうか。これはね、なぜ三蔵法師が女性が演じたか、実際は男性のお坊さんでいらっしゃるわけですけど、これはやっぱりちょっと男性がやるよりは女性がその三蔵法師に扮することで、なんかこうお坊さんが持ってる色気、その生めかしい、それは尼さんという意味ではないんですけど、こうどっちかっていうとこう男性があそこに4人集まるよりは、まあ男性の役ではありますけども、まあそれを女性がこう演じることで、なんかこう一つのドラマの中でのこう陽な部分と陰な部分というのがこううまく彼女自身がこう引き出していたような、そんな感じがしますんで、別に男性がやってもよかったんですけれども、僕はやっぱりこう彼女が一生懸命こう三蔵法師を演じてくれたのが非常に僕としてはこうドラマに深みを出していったんじゃないかなと、そういうふうに思いますよ。はい。It was kind of to soften the structure of the members or main characters, and I myself thought that having a female priest, actually in the original story it was a male priest, gave the story the depth. That was the way I felt about that casting. Question number 7. これはですねちょっと難しい要求が出てるんですが、その、質問自体は、その番組はいつも格言で終わりましたが、酒井さんのお好きな格言はどんな格言でしたかということの質問なんですけれども、できればその向こうのプロデューサーのお願いでは、中国の、これは史実に基づいた、故事、古いお話であって、それを日本が作ってという感じをニュアンス的にそのお答えに入れてもしいただけたらという難しい質問。三角形だっていうんですよ、彼女は。中国の古い話を日本で制作して、それがイギリスに行ったっていう三角形、ちょっとその好きな格言とそれを重ねるっていうのは難しいなって私は思ってます。いろんな中国の格言というか、ストーリー自体が非常にやっぱり中国らしい大陸的な中に人間という、それは豚であったり猿であったりはするんですけども、一つの旅をすることによって人間というよりも旅をするとなんかその人の本質的なものがこう分かってくるのと同じように、そのお経を取りに行く旅をこうしている中で、非常にやっぱりこう中国ならではのやっぱりストーリーであることは間違いないですし、でそれは日本でも非常に大変有名な話としてありましたから、それは僕としてはなんて言いますかね、中国の昔からの偉い方たち、有識者の方たちが言ったいろんな言葉なんていうのは、好きな言葉はたくさんありますけど、僕が一番好きな言葉はこれはちょっとあれですけど、人を知るは知なり己を知るは命なりっていう言葉があるんですが、自分を知ることっていうのは人間すごく難しいことで、人をこう分かっていても自分のことはなかなか分からないねっていう中国の古いことわざって言いますか、格言があるんですけどね、これは僕の中ではすごく好きな言葉ですし、それは西遊記とは関係なくいつも自分をこう見つめている自分でいたいなというようなことを考えることがありますので、これはもしかしたらイギリスの方たちにはなんじゃいそれはとなるかもしれませんけど、僕の中ではすごく好きな言葉ですね。ちょっと入ります。今の答えはすごく合ってるんです。番組も明るく楽しく、そういうムードの番組ですから、真面目固い番組じゃない BBC なのに、だから今はすごく楽しい感じだったから。そうですか。はい。It was really nice.
Actually, that story is based on the old Chinese history and was also a well-known story here in Japan. And so there were so many proverbs I liked from that story. But maybe the one I liked most is, actually I can't translate right away. The meaning of that proverb is, it's easy to judge other people, but it's very hard to know yourself. That is the proverb I really like. And it may sound a little bit strange to English audience, but that was my favorite proverb. Question number 8. そのストーリーの中で、毛を抜くようなトリックが出てきますので、そのことについてですね、当時のハイテクが駆使されたのかどうか、その辺のトリックについてお話しいただけますか。あまりそうですね、その当時としては苦心の作だったと思うんですけど、単にレンズをこうなんていうんですか、角度を変えたレンズを使って何人かにこう見せてみたり、そんなことをしていたんですけど、今としては非常に幼稚な感じではあると思いますけどね。分身の術という、その自分の毛を抜いてそれをこう自分の分身にする術なんですけども、まあ当時ではあれが精一杯。今回は1回だけです、テレビやったのは。はい、前にちょっとうまく撮ってもらって。そうじゃないと本当しんどくなってきますよね。はい。OK。はい。はい。はい。Question take 2. Yeah, number 8. 劇中に使われた毛を抜くようなトリックについて話していただけますでしょうか。自分の毛を抜いてですね、そう吹きますとね、分身の術といって自分の子分がっていうか自分の配下のものが同じ格好したのがわっと並ぶんですが、当時どうだったんでしょうね。当時としては頑張ったトリックだったと思いますけど、今やったらもっとすごいいろんな形のものができるんじゃないかと思いますけど、まあ当時としてはあれが精一杯の日本のこうトリックというかそういう技術だったんじゃないかなと思いますけどね。ああいうふうに僕らは仕事をしていて、ああいう分身がいてくれたら仕事も楽だなと思いますがね、なかなかそうはいかないので、全部自分がやらなきゃいけない仕事ですから、それにちょっと年取ってきましたしね猿も頃は若かったんですが、今はちょっと年取りましたもんですから、分身の術だけでは今でもできるといいなと思いますね。Well, at the time, the technique which was used for that, the splitting image technique, was the latest. But when we look back now, I'm sure we can do a lot better special effects nowadays. But one thing I really feel nowadays is now I'm getting older, and that time the monkey was very young. So I wish I could make several of myself, like a splitting image technique. Now, next is question number 9. もしこの質問が的を得てませんでしたらすみません。はい、そのオーディションはどうでしたかって何かこうなさるどんなことをなさったんですかっていう質問なんですが。オーディション。はい、オーディション。私は一切オーディションを受けるようなことは今までしたことがないので、これに関してもオーディションはなかったです。はい、よろしいでしょうか。はい、はい、申し訳ございません。それはもう普通あったりするのは当たり前なんですけど、日本はなかなかオーディションっていうシステムがまだ確立されてないので、その辺は今までございません。申し訳ございません。構いませんですよ。そう思ったんです。申し訳ないです。はい。question number 10。スタントはご自分でなすったりしたんですか？スタント。スタント。スタント。危険な
ちょっと危険な場面などはいかがでしたでしょうか？危険な場面でスタントを自分でやったかっていうことですが、私の記憶の中では変わって、ああいうメイクアップですから、ちょっと顔が似てる人で専門のスタントの方がいらしたので、その方が全部やってました。で立ち回りといいますかアクションに関しては棒術がありましたので、それは自分で全部やりまして、朝必ずロケーション行きますと最初にスタートで撮るのは必ず立ち回りというかアクションなんですね。でこれが朝の7時ぐらいからもうきついアクションが多くてかなり苦労はしましたけれども、カメラマンを棒で殴っちゃったりしたこともありますしねこういうカメラの横にこう棒を出す時にそこまで出さなくてよかったんですけど、バーッと出したらそれがカメラマンの顔にガーンと棒が当たったりとかですね、別にそのカメラマンが嫌いだったとかそういうことなんですねそんなことはないんですよ。でもそういうことがあったり馬が暴走したりとかですね、結構きついものがありましたですけど、私は馬に乗らなきゃいけない時がありまして、それが暴走したりなんかしたこともあったりとかちょっと嫌な思い出もありますけども、でもあまり危険なものに関しては他の方がやるようにしてました。Actually, there was an expert stuntman who really looked like, partly because of makeup, exactly like me. So he did most stunts action, but I myself, every morning around 7 o'clock, it was very hard though, I demonstrated the monkey pose, and that was hard. And sometimes I got it sort of too much into it and hit cameraman by mistake, question mark, and or when I was riding a horse that a horse got out of control. So a few bad memories, but whatever, I mean, as far as it wasn't too dangerous, I did it myself, and the dangerous ones were done by a professional stuntman. Question number 11. スティックを棒を使う練習っていうのは全部なされたんでしょうか？やりましたですね。棒を最初どういうふうに回すか、それは重さ、長さ、自分のバランス背丈にこう合わせてどのくらいがいいだろうっていうとこから始まって、ちゃんと鉄がついている両方の端にこう鉄がついてるんですが、立ち回りをやるときはそれは大変他の方に当たったりして危険なので、それが塗り物に塗ってあるものになるんですが、普段はこうちょっと綺麗な匂い棒といいますけど、それを持って歩くところもどう持つかっていうので随分こう形が違いまして、そのゆっくり歩くところは肩に担いだり、それからちょっと危ないなと思うと腰へクッとこう腰溜めにしたりとかっていういろんな歩き方から始まって、その棒を使いながら立ち回りをするのも随分稽古はしましたけども、あれが常に僕の手の中にあるわけじゃなくて、たまにどっかへ飛んでいってはるか彼方へ行ってしまうこともあったり、その戦ってる相手にかなり思いっきり当たったりすることもあったり、僕には当たらないんですね、これが他の方に当たるようになってるもんで、非常に周りの方もその時はかなり身構えて私と立ち回りをしてくださったようで、あんまりそれを気にしてますとかえって手が萎縮しましてね、大きな動きにならないもんですから、外れたら外れたでいいやと思いながらこういろいろ回しておいて、その回し方も全部リハーサルでこっからこういってこういってこういってっていうのは全部やりましたから、一番大変なのは回してる僕よりもそれを待ってなきゃいけない相手なんです。その時にただぼーっと見てるわけにもいかないし、あまり怖がっててもいけないし、だから身構えながらいて犬振りをしながら次の僕がクッと持ったところでパッと来るというようなことはうまくこうリハーサルでやるようにしてましたけども、結構腱鞘炎になると言いますかね、右手のグリップが大変強くなりましたもんで、ゴルフが全部フックが出てしまうという大変困った結果に陥ってます
Actually, I practiced a lot. Not only practice a lot, we sort of discuss a lot how heavy it should be and how, the length and etc. And not only for action, but also when I walk, how we should handle that stick. So we really did a lot of deep research. And thanks to, it never hit me, but the people around me sometimes hit by that. But one snag I got out of that practicing or using that stick was that made my right wrist very strong. So when I played golf, all the balls was hooked. Question number 12. 西遊記の成功に、驚かれましたか？日本ではねその自分がやった番組とかドラマとかそういうものが当たってこう驚くかどうかということに関してはその日本ではよく、一生のうちに3つ自分がヒットできるものをこう持てるっていうんですね。で僕のこの芸能の生活の中も今年で38年ぐらいになるんですけどもその西遊記というのは非常にやっぱり大きなポイントになっている番組でもありますしいまだに皆さんがこれだけ日本って流れが速くてもうなんて言ったらいいんですかねこう消耗品のように番組がこう流れていく中でその20年も前にやった番組がこうのことをまだ覚えててくださる方がいるというのはやっぱりそれだけ印象も強かっただろうし私自身も頑張ってやったということなので、驚きというよりは非常に感激しているのが今でもこう堺正明という私堺正明というんですが堺正明を見ると何を思い出すかっていうと何人かは西遊記っていうふうにこう言ってくださる。で他にヒットがないのかってそんなことはないんで他にもあるんですがでも西遊記というのを非常に覚えててくださる方がいらっしゃるというのは非常に私にとっては嬉しいことですね。覚えてくださるんですか？I mean,今面白かった。Yeah, in my longer career in show business, actually 38 years by this year, that was one of the big hit. And in Japan, people sort of get hot very easily and forget about it very easily. Yet, people still remember the program which was shown almost 20 years ago. So it was that gives me really nice feeling. I feel happy when I hear that. But it wasn't really not surprised. I would say I was quite impressed by the success. Question number 14. Oh, no. I'm sorry, question number 13. 西遊記は大きな予算の番組だったんでしょうか？予算というのは全ての制作という意味ですね。これはね、そのテレビ局の25周年のアニバーサリーですねで、スタートした番組だったので非常に中国にもロケに行きで、本場ですから、あちらへロケに行くことで、日中友好みたいなことも兼ねて行きましたし、非常に香港にもロケーションに行ったりしましたもんですから非常にそのテレビ局としては大きな予算で始めた番組だと思います。私のところへ来たのはすごく少なかったです。That program was made to celebrate 25th anniversary of that TV station, and not only for the purpose of making the program, but also for the good relationship with China. We went to China for the location and Hong Kong as well. So it was a rather big budgeted program, but the share which came to my way was very small. Question number 14.
番組が英語にダビングされましたが、それについてどう思われましたでしょうか。僕はねやっぱり今、吹き替えという意味のお話だと思うんですが、英語になってその作家の方とか、それを実際に僕の役の吹き替えをやってくださった方とか、非常にやっぱりその方たちのなんていうんですかね、効果がやっぱり BBC ですか、これ西遊記はそうですよね。 BBC で流れて、いる中では効果は大だったら大きいなんていうんですかね、イギリスの方たちに見ていただくためのこう橋渡しをしてくれたっていう気がしてますんで、まあどっかで私はまだ英語のものを、拝見してないんですが、どんなふうに楽しまれてこう作っていたのかっていうのが非常に興味があるところですね。はい。I think that dubbing sort of made a bridge between Japanese program and British audience. And although I haven't seen the English version yet, I'm very curious how they made it. Question number 15. モンキーマジックのチューンを覚えていらっしゃいますか。チューン、メロディー、音楽モを。ンキーマジックは覚えています。はい。ゴダイゴっていうグループが歌って、当時はやっぱりものすごくヒットしましたし、メロディーはよく覚えています。でメロディーを聞くとなんか今でもこう気持ちがこう高ぶってくると言いますかね、そんな感じがありますよ。だからこの曲は僕の中でも本当だったら日本ではこう自分が歌って自分がドラマに出るっていうケースが多いんですけれども、これはゴダイゴというグループが歌って非常にヒットした曲ですし、私自身も非常に好きな曲なので今でも覚えております。はい。I do remember it very well, and even still now, if I hear that, I feel sort of elated. And it was kind of unusual case. Usually in my drama, I also sing the main theme, but that was sung by a group called Godaigo. But I really do remember well that music. 残念ながらテープチェンジです。Question number 16. 多くのファンに憧れられるっていうのはどんなお気持ち？日本は非常にポピュラーになることも早いんですけれども、忘れられることも早いという世界ですから、その時に自分が非常に皆さんからこう支持を得ても、それはいつまでも続くという支持ではないので、非常に危機感を感じるんですけど、いい時ほど危ないっていうこともありましてね。でも純粋になんか自分がこの出た作品が皆さんたくさんの方に、レーティングも良かったですし、そういう意味ではいろんな方に見ていただいたということはなんか誇りに思える部分はありますし、自分がそういう出たものが先ほど言ったように何回かこう自分の作品に輝きが出るっていうことの一つだとすれば、西遊記というのはもう非常に思い出のあるものですし、有頂天にはなれませんけれどもね、これがヒットすれば、それを維持していかなきゃいけないっていう今度テーマが一つできてきますし、ヒットしなければ、それでもがき苦しむということもありますし、ですからやっぱりこうヒットしたものがあった時は非常にその喜びに浸るのと同時に、それをこう今度頑張って維持するということの今度仕事が増えてきますんでね、大変は大変です。でもやりがいはありますね。はい。In Japan, I mean, it kind of we can make fame rather quickly, but you can be forgotten rather quickly as well. So even if you make a hit, you can't really sit on that lazily. So, but
rating was good and a lot of people saw that. That made me proud of that program. But if you make a hit, then next what you do is you try to keep it good rate. So that is in a way hard as well. So either way, it's not easy. Question number 17. 国際的な知名度っていうのはいかがですか。もしお答えの中に当時というのがあったら1979年を入れていただけますか。79年にイギリスに西遊記が行ったものですから、国際的な認知度というか人気はどうだったんでしょう。今の質問は1979年に例えば、世の中にインターネットとかそういうものがもっと普及していれば、私もイギリスでこんなに素敵な番組としてまたこう蘇っていることを早く知ったでしょうけれども、何人かのイギリスのお友達から、今やってるよっていうことは聞いたことはありました。ただそれが私自身実感できるというところまでは全くできなかったものですから、それに関しては非常に曖昧な情報でしか入ってきてませんので、その頃1979年には多分私は他の次のことで邁進してた時だと思いますし、残念なのはあの格好じゃないと分かってもらえないというのがちょっと辛いところですが、でも別に私自身はその国際的にどうこうなんていう野心はなかったですので、まあそれは、他の国でヒットしてくれるっていうことは私たちの魅力プラスその声を入れてくださった方たち、それから向こうのプロデューサーから、ライターの方たちまでがこう作り上げた功績は大じゃないかなというふうには思いますけどね。Unfortunately, at that time there wasn't internet yet, so all I knew was the kind of stories from few friends of mine saying, "I've seen your program in UK," but so I didn't quite know what was going on. And in 1997. 1979. 79, I'm sorry, 79. And I wasn't very much ambitious to be famous internationally at the time. And that fame was, or popularity of my program, I think was greatly thanks to the writer and voice actor from British producers' effort. Question number 18. 1979年って21年前。そうですね。21年前っていうと日本でいうと昭和で何年？54年？あ、54年ですね。54年ってこっちで撮ってた年にはもう向こう行ってたの？79年にそれで今回酒井さんが79年のああそう、じゃあちょっとまあいいねでもね、もう次のことっておっしゃってました。次のこと多分同時進行でやってましたからね。はい、はい、よろしいですか。どうぞ。はい。Question number 18。ガラッと変わりますが、スパイダーズのメンバーでいらっしゃいましたが、スパイダーズおよび当時についてちょっと話していただけますか。また、どのような音楽を演奏なさっていたのか話していただけますか。そうですね、スパイダーズというグループで僕は、30ですから8年前にこの世界に入ってきたのがスパイダーズというグループだったもんですから、それから9年間スパイダーズというところにいました。それは我々がやった音楽はどっちかというとブリティッシュロックとかブリティッシュのグループに対して非常に興味を持ってましたもんですから、ビートルズからローリング・ストーンズから、アニマルス、キンクスもイギリスかな、ですね。だからキンクスからそういう
やっぱりなんかアメリカンポップスではないんですよね。やっぱりこうイギリスのポップスでロックそういうものにこう憧れてやっていたのを今でも覚えてますね。はい。Well, actually, to be a member of the Spiders was my first year or first step of initial business, and which lasted for 9 years. And so we were very much interested in British rock or British music, and we were never, we were not American pops. We were all sort of more liked British pop. Now, question number 19. その当時家の周りをファンに取り巻かれていたスパイダーズ時代というふうに伺ってますが、そのファンの方のためにですね缶ジュースを置いておかれたと伺ってますが、なぜそのファンのために缶ジュースを置かれていたの？いややっぱりそうやって来てくださる方たちとのこの境目というのは非常に難しいとこなんですけどね、あちらの希望で来てくれてるわけですから、こちらがそれに対応する必要はないといえばないんですが、やはりこうわざわざうちまで来てくれる人たちに対しての感謝の気持ちということだったと思うんですけど、今置いといても誰も飲まないという状況ですが自分で飲んじゃうというでもその当時はやっぱりそうしてなんかこうファンの人たちを大事にするといいますか、一人一人こう確保していくという感じのまだこう我々のパワーがそんなにこう外に出ていかない時だったんじゃないかと思いますけどね、こうファンの方たちに感謝するというような気持ちがあったんじゃないかと思います。はい。Well, it's hard to decide where to draw the line between fans and us, but basically, I believe I did that to show my gratitude to our fans, and nowadays even if I put cans, I'm sure nobody would drink. Maybe I will end up drinking one, but at the time it was my way of showing gratitude to my fans. Question number 20. これまた西遊記に戻るんですが、夢を呼ぶその雲をこう読んで雲で飛ぶというのがありましたが、それについて、話していた。面白かったですか？アクションを一つその雲を呼ぶというねことはなんかこうちょっと神がかってはいるんですが、そのキントーンという雲を呼んでそれに乗るという一つの僕の術みたいなもんなんですけど、一つ雲を呼ぶ時にアクションをこう作ろうって言って、自分でこうなんか息をファーってなことやって吸ってやるアクションを自分で考えて一応やってみたんですね。そしたらその雲を呼ぶ時は必ずそれでやりましょうというので最初の時には決めたんですけど、多分1回目と2回目とではもしかしたらちょっと違ってたかもしれませんし、雲をつかむような話ですからねちょっと分かりづらいんですが、多分でも何回目からかあれはかっこいいということになって固定したんだと思いますけども、そんなことをこう自分で考えたのがちょっと楽しかったですよ。はい。これは訳せませんね。誰が一番難しい。Well, cloud flying was one of the techniques which Monkey used in the story, and I thought of that finger action myself, and I tried it, and it was really, people liked it, and so everybody decided to carry on the same action whenever I called for the cloud. I think from a second time or after a few times, it became a fixed action. And I'm sorry, there was a joke in Mr. Sakai's speech, which I leave to the professional translator. Question number 21.
孫悟空のですね有名な表情をしていただけますでしょうか。目だというふうにプロデューサーは言っております。目ね、はい、目だと多分ね、笑うことがあんまり、笑うこともあったんですが、何かに向かって正義のために怒るっていう顔がすごく多かったように思ったんですけど、それだと多分こういうちょっとこれメイクしてないんでね、そういえばあれ眉毛あれもくっつけてたんです。ちょっと言い忘れましたが、でやっぱりちょっと太めにつけてましたもんで、それでこうグッとこうなんていうのかな、こう怒りに燃えた目を多分してたと思いますよ。はい。ありがとうございます。これはもう次に行きます。次にすみません。横笛を吹いて指笛を吹いてsorry number 22指笛を吹いていただけますでしょう。指笛は私は、その孫悟空がやったんでしょうか。指笛は私はちょっと吹けないんですが、それはアフリカで上手。これは僕ちょっとできないんですが、どうしましょう。結構でございます。いいですか。申し訳ございません。こちらこそ申し訳ございませんです。はい、はい。このquestion number 3 I'll skip because Mr. Sakai has already answered to this question, which is why your sideburns real, which already he mentioned. A lot of people thought they were and they weren't. あれをね、そうなんです。それは本物じゃないですから、はい、先ほどちょっとお答えしました。そうなんですね。これ飛ばします。はい、どうぞ。しかし、いや悪いけど、その答えを短くしていただければ、もしかして今まで大体答えは長いでしょう。短い答えあれば、ポンとそこで使えるかもしれない。よければ、それだけはの答えやってください。Sorry, we changed our mind. We do question number 23. もみあげは本物だったんですか。いや、あれはつけた偽物でございます。全く私にはございません。はい。最後にそれいりますが、はい、これを英語で言っていただきたいという希望なんですが、番組がですね、これで、終わるんですが、The nature of the monkey was でちょっとポーズがあって、irrepressible っていう手に負えないこのnature 何？これをお渡しします。一回止めていただき、ちょっと。5秒前、4、3、2。The nature of the monkey was irrepressible. Take 2にしましょう。irrepressible。難しいんだよ、R がね。irrepressible。irrepressible。Take 2。Take 2。Okay. The nature of monkey was one more time. The nature of the monkey. はいはい。The nature of the monkey was irrepressible. Okay. そして最後ですか？はい、だってした。回し始まった5秒前。4、3、2。昔だからな。猿年取ったんだよ。ほらね、こうなるのよ。はい、もう一回いくよ。いい？ぐらいかな。どうですか？どう？オッケー。もう
一回。That was good, but we'll do a second take just in case. じゃあもう一回お願いします。はい。ちゃんと見えないかわかんない。これは見えるかな。うん、ちょっと顔の前になるから顔の前ちょっとそうかだけ斜めした方がいいと思います。Take 3。いくよ素晴らしい素晴らしい。